故郷の人々が、スティーブン・ホスターが1851年に制作した、ミントレル・ソング。別名、スワニーガフロリダ州の公式集歌でもある。スワニーガー流域の地図この歌は、ニューヨークのブラックフェイス一座であるクリスティーズ、ミンストレルズが演奏するために書かれた歌であり、初期に出版された楽譜にはその作者に一座のリーダーである EP クリスティがクレジットされている。これは、 ホスターの提案により、クリスティがわずか15ドルを支払って著作権を得たためだが、この歌は空前の大ヒットとなっている。ホスターは、ほとんどの歌詞を書いていたが、最初の戦律に、川の名前を入れようと思って、兄に相談した。兄から最初に提案されたのは、ヤズーだった。メロディーには合っていたが、ホスターは拒絶した。次に提案されたのは、PD だった。ホスターは言った。 ああ、畜生。それじゃないんだ。兄は、地図帳を見て、大声で、スワニー、と叫んだ。フォスターは、それだ、と答え、歌詞に書き込んだ。その際、スワニー側のスペルは、スワネーが正しいが、メロディーに合わせるためスワニーと綴った。フォスター自身は、スワニー側どころか。 フロリダへ訪れたことすらなかったが、歌の人気のためフロリダでは川を見るための観光が行われている。また、この歌は1935年にフロリダ州の公式集歌となり、2008年には一部の不適切な歌詞が改められた。アントニン・ド・ボルザークが1890年代に書いたユーモレスク第7曲と音楽的に類似しているため、よく一緒に演奏されることがある。 アメリカ議会図書館のジュークボックスでは、ソプラノ歌手アルマ・クリックとバイオリニストのエフレムジン・バリストのバージョンが流れる。黒人奴隷の視点から一人称で歌詞が書かれていて、歌詞の一部、ロンギング・フォー・デ・オールド・プランテーションが、奴隷制度をロマンチックに表現したとして、批判を集めているが、フォスター自身は、南北戦争では北軍を支持し、奴隷制度の廃止を支持していた。現在は、 民族差別用語としてみなされるダーキスが歌詞に使われているため、1978年のフロリダ衆議事堂の新ビル記念式でブラザーズに置き換えられるなど、歌詞の一部が歌手や監修の間で当枠の種となっていた。また他にはローディー、ママ、ダーリン、チルドレン、ディアワンズなどに置き換えられることがある。歌詞は他のミントレルソングと同様に、 アフリカ人奴隷が話す方言とアメリカ標準英語の中間で書かれている。実際には方言として書かれた発音は長い間無視されていて、1955年のフロリダフォークフェスティバルで確認できるようにアメリカ標準英語で歌われていた。フロリダの公式集歌として、故郷の人々はフロリダ州知事の就任式で歌われている。しかし、時代とともに歌詞が変更されている。 コラムニストのダイアンドバーツ曰くフロリダでは1978年に啓発され、ダーキスをブラザーズへ変更した。それ以降の改定があった。2003年のジェブ・ブッシュの2度目の知事就任式では、若い黒人女性は、故郷の人々の歌詞から方言を外して、スティルロン・ギング・フォー・ザ・オールド・プランテーションを、スティルロン・ギング・フォー・ザ・オールド・コネクションへの思いに置き換えた。 きっと、スティーブン・フォスターの歌詞を、携帯電話のコマーシャルと混同したのだろう。2007年のチャーリー・クリストのフロリダ州知事、就任式では、この歌は演奏されず、フロリダ州の黒人ジャズミュージシャンのチャールズ・アトキンスの、ザ・フロリダ・ソングが演奏された。それから、クリストは、州の上院議員、トニー・ヒルに、新しい州歌を探すよう指示し、ヒルは、州の下院議員。 エド・江戸ホーマンやフロリダ音楽教育協会と協力して新州歌のコンテストを開催し2008年1月11日にフロリダが州歌として選ばれた。故郷の人々はピッツバーグ大学のフォスター記念館で不適切な歌詞が削除されたバージョンに入れ替えられた後フロリダ州議会によって州の宿歌として採用された。クリストは 週家が2曲となったことについては満足はできなかったと述べたが書き換えられた歌詞のバージョンが確立されて1935年以来となる週家の法案に署名した。スワニー川日本では明治時代に文学者の大和田武樹がこの曲にマッチ売りの少女の物語を歌詞に取り入れ哀れの少女という放題をつけた。この歌は1888年の明治昭和。 第2週に掲載された。その後も、増加の技、北国の雪、有識心という放題で、消化集に掲載された。近大地春彦による研究だと、1926年からの5年間に日本放送協会が毎日放送していた、子供番組での放送回数ランキングで、哀れの少女は38位にランクされている。その他、 1937年に出版されたフォスター歌曲集においては、津川朱一役で、スワニーガの歌という放題で掲載されている。1949年には、勝吉尾役師のもと、遥かなる、スワニーガ、その下に始まる歌詞で、故郷の人々という題で発表されている。故郷の人々は小学校の音楽教科書に掲載されていた。また、著演。 両子役士のスワニーガもよく知られている。また、近畿日本鉄道の特急電車では、大和八木駅停車直前の車内チャイムとして使われている。ありがとうございます。